ちょっと想像してみて、 AI が一瞬で何でも翻訳してくれる世界、言葉の彼も文法素と稼働する必要もない、魅力的だよね。でもちょっと待って、 AI は下げくなってきてるけど、人間の言葉の本当の意味を理解するのはまだまだなんだ。 AI は言葉を本来翻訳できるけど、その豊かさ、ニュアンス、文化的背景、ユーモア、感情までは理解できないんだ。シェイクスピアのソネットや面白い漫才を AI に翻訳してもらったらどうなるか想像してみて、端子のないただの薄い模倣になるでしょう。言葉は情報を伝えるだけの道具じゃない、人間の経験への方であり、他の文化と深くつながるための方法なんだ。 AI は言語のいくつかの側面を魔法できるかもしれないけど、真の理解を持って2人がコミュニケーションを取るときに起こる魔法を再現することはできないんだ。だから AI は貴重なツールだけど、言語学習の代わりにはならない。人間の脳エクソをキスと聞いてで Where再現大そう言語もあすと再現できない方法で言語のために配線されているんだ。そして言語で言語を学ぶことのメリットは単なる翻訳をはるかに超えているんだ。ぶっちゃけた話、お金の話をしよう。今のグローバル社会ではバイリンガルであることは大きな強みなんだ。複数の言語を話す人はそうでない人よりも収入が多いという研究結果がすでに出ているんだ。なぜかって、それは仕事オポチュニティーズが広がるから。海外のクライアントとコミュニケーションを取ったり、グローバルな市場を楽んと渡り歩いたりできるんだ。将来への投資と考えてみて。言語学習に費やす時間と努力は長い目で見れば収入やちとちゃしんという形でとたばわれるんだ。競争の中で自分を極立たせる特別なスキルを身につけるようなものなんだ。ビジネスがますますインターコネクテッドになっていく世界では、異なる文化の人々とコミュニケーションを取れることは大きな強みになるんだ。新しい市場、新しいコラボレーション、新しい可能性への肺を開くんだ。だからキャリアアップを目指しているなら、新しい言語を習得することを考えてみて。大きなリターンを生み出すなまみおすぶるさそてめいねんりてぃ。言語を学ぶことは脳に全身運動をさせるようなものなんだ。認知能力に挑戦し、記憶力を正常させ、問題解決能力を高めるんだ。バイリンガルであることは、アルツハイマー病の発症を図らせることさえできるという研究結果もあるんだ。メンタルクロストレーニングと考えてみて。アスリートが様々な筋肉群を鍛えるために、様々な運動をするのと同じように、言語を学ぶことは脳の様々な領域を鍛えるんだ。スリを重ねても頭をシャープで休眠に保つための方法なんだ。言語学習の精神的なメリットは教師の外にも広がっているんだ。集中力、マルチタスク能力、新しい状況への適応能力を高めるんだ。これらのスキルは外国の街を歩くことから、職場で複雑なプロジェクトを管理することまで、人生のあらゆる面においてバリューアブルなんだ。だから頭をピチャえたいと思っているなら、新しい言語を学ぶことを考えてみて。楽しく魅力的な方法で頭を最高の状態に直すことができるんだ。言語は情報を伝える以上のものなんだ。人間関係を助け、
共感を探み、文化的なコミを組めるための強力なツールなんだ。誰かの言語を話すとき、あなたは彼らのコトディパを理解しているだけでなく、彼らの世界を理解しているんだ。外国に会って、地元の人と彼らの母国語で会話できることを想像してみて。旅行ガイドからは決して得られない彼らの文化、習慣、生活様式についての洞察を得ることができるんだ。言語を学ぶことは人と人とのつながりの可能性を広げてくれるんだ。人々とより深くつながり、経験を共有し、地理的な境界を超えた友情を助くことができるんだ。ますますインターコネクテッドになっていく世界では、文化を超えてコミュニケーションを取れる能力がこれまで以上に重要になっているんだ。言語学習は理解を深め、人と人との間に切るを避けるための強力なツールなんだ。お言葉の彼はもどかしく孤独を感じさせ、死には危険な場合もあるんだ。外国で瞑想になって周りの人と全くコミュニケーションが取れないことを想像してみて、あるいは医者の言っていることが分からずに複雑な医療状況を切り抜けようとしているところを想像してみて、言語を学ぶことはこれらの彼を打ち漁る力を与えてくれるんだ。慣れない状況を切り抜け、自分のために主張し、自分の思い通りに他人とつながるための自信を与えてくれるんだ。多くの言語を話すほど人と文化の間に多くの巣をくせけることができるんだ。あなたは世界の市民となり、自由に移動し、あらゆる階層の人々と関わることができるんだ。だから自分の事業を広げ、周りの世界とつながる方法を探しているなら、新しい言語を学ぶことを考えてみて。可能性の世界へのパスポートなんだ。言語は文化の矛を開く花なんだ。言語を学ぶことで、その文化の文学、音楽、芸術、ユモアをそうでなければ不可能な方法で検証することができるんだ。パブロ・ネルダーの記をスペイン語の原文で読んだり、エディット・ピアフのアーオーフランス語を深く理解した上で聞いたりすることを想像してみて。言語を学ぶことは文化を内側から体験することを可能にするんだ。遠くから観察するだけでなく、文化にどっぷりつけかり、そのニュアンス、リズム、魂を吸収するんだ。文化ドゥになって文化の芸術的表現の風味を味わい尽くせるようなものなんだ。その歴史、価値観、世界観をより深く理解できるようになるんだ。だから文化体験を豊かにしたいと思っているなら、新しい言語を学ぶことを考えてみて。芸術の矛への巣なんだ。意外に思うかもしれないけど、外国語を学ぶことは実は母国語のスキルアップにもつながるんだ。他の言語の文法や構文を学ぶことで、自分の言語の仕組みをより深く理解できるようになるんだ。新しいレンズを通して母国語を見るようなものなんだ。以前は当たり前だと思っていたパターンや構造に気づくようになるんだ。自分の言語のニュアンス、強み、弱み、癖をより意識するようになるんだ。この新しい気づきは、より良い文章、より明確な話し方、そして母国語の美しさと複雑さへの感謝の気持ちにつながるんだ。だから、たとえ自分の言語をマスターすることに主に関心があっても、外国語を学ぶことは、その目標を達成するためのバリューオブナチツールにアニエニア
etchy as I watch you on my own the say she was key ますますインターコネクティドになっていく世界では多言語であることはもはや追索ではなく必要不可欠なものなんだ。文化を超えてコミュニケーションを取る能力はビジネス、外交、科学など数えきれないほどの分野で成功するために不可欠なんだ。未来はグローバルな舞台をラックアウト渡り歩き、あらゆる階層の人々とつながり、文化的な構えを埋め、理解の橋をつけることができる人々のものなんだ。言語を学ぶことは未来への投資であり、グローバル社会の課題と機会に備えるための方法なんだ。だからチャレンジを受け入れ、新しい可能性に心を開き、言語学習という刺激的な力に出かけよう。言語を学ぶことは目的地ではなく売りなんだ。それは発見のプロセスであり、自分の心地の良い場所から一歩踏み出すこと、未知のものを受け入れることなんだ。サクセス感、名手になったフィーリング、いらめたくなる瞬間もあるでしょう。でも高揚感、ブレイクスルー、そして今まで想像もできなかった方法で他人とつながる瞬間もあるんだ。言語学習の報酬は使用的なメリットをはるかに超えているんだ。いや、それは自己発見のトルであり、事業を広げ人生を豊かにするための数えきれないほどの方法なんだ。だからチャレンジを恐れてはいけないんだ。リチを受け入れ、経験を味わい、そして乗り心地を楽しんで、世界はあなたがそれを発見するのを待っている。一度に一つの言語ずつ覚えておいてほしいのは、 AI は人間の言語のいくつかの側面を魔法できるかもしれないけど、二人の人間が真の理解を持ってコミュニケーションを取るときに起こる魔法を決して置き換えることはできないんだ。人間の脳は機械では決して再現できない方法で言語のために配線されているんだ。だから自分の心のチェラを受け入れ、言語学習を通してあなたを待っている可能性の世界のロックを解除しよう。